さあ、ついに真打ちツーシーターツインターボの登場だ。場所は筑波サーキット。路面は最悪。オイル混じりのウェットとなってしまったが、全開度 100%。スポーツカーとして Z を思いっきりテストした。筑波のドライバーはガンさんと土屋選手、それにバトルドライバーとして本市の大井と田辺が参加。国産最速車を決定するためにフェアレディ 300ZX ツインターボのライバルとしてスープラの270馬力バージョンのターボ A、 ロータリーパワーの RX7、 そして国産ナンバーワン FR と絶賛されているスカイラインを持ち込んだ。今回のバトルは予選なしの5ラップ勝負。その代わり1馬力1メートルというハンディをつけての変速グリッドとした。つまり RX7 と Z では75メートルのハンディがある。ちなみにドライバーは年の順とした。お前横なるのは勝手だけども取ってくるよな。ガンさんもっと離してくだけダメだよ。すぐ追いついてくる。まあガンさんが後ろにいるから横にしてブロックしまくってしまおうとそういう作戦で行こうと思ってる。そこをアウトから抜かれるというダサい抜かれ方はしないぞと。スカイラインに乗る大井隆です。魚座 A 型。いや205馬力でしょ。一番ちっちゃいパワーなんだけど多分抜かれるだろうな。さあスタートだ。スタートでごぼう抜きを目論んだ黒沢 Z だが土屋スープラが速い。50メートル以上のハンディはあっという間になくなってしまった。1周目のバックストレッチ、スープラが速い。立ち上がり重視のラインで勝負に出たガンさんの Z をぐんぐん引き離し楽々多いスカイラインをパス。しかし路面はズルズル。必死にコントロールする土屋スープラに Z が食い下がる。スカイラインは4位に後退だ。おっと田辺がドリキン走りで2台をブロックと思いきやただのハーフスピン。全く危ない。あっさり2台にパスされた田辺 RX7。 しかしスカイラインだけは完全ブロック。サーキットでは復縁も関係ないみたいだ。こちらは大井スカイライン。ストレートでぐんぐん離されていく。復縁大井悔しがっている。しかし最終コーナーでアンダーを出した田辺、立ち上がりでアクセルを踏めず大井スカイラインにインを取られた。
前を行くスープラと Z、 依然として差は縮まらない。ドリフトさせない土屋選手の走りからもこのバトルの真剣さがうかがえる。プロドライバー同士の一騎打ちだ。しかしスープラストレートがめちゃめちゃ速い。さあ最終ラップだ。2台の差は同じ。ストレートでスープラ、コーナーで Z。 これはガンさんをもってしてもチャンスはないか。今回のバトルはとにかく真剣。なんといっても土屋選手が無言の全開走行をしているのだ。さあどうだ。土屋スープラの逃げ切り優勝。しかし今回のバトルはこれでは終わらない。そう、2ヒート制を取ったのだ。第2ヒートのグリッドは1ヒート目の成績の逆。ドライバーは1ヒート目の早い順で総入れ替え。さあスタートだ。いいスタートを切ったのは OEZ。 第1コーナーまでに2位へポジションアップ。土屋黒沢の乗る非力な2台がどう戦うかが見もの。路面がズルズルなだけに重量級のスープラ Z はコントロールが難しいのだ。しかしストレートの速さだけはどうにもならない。田辺スープラ黒沢スカイラインはあっさりパス。先頭は未だに RX7。 OEZ は何をしているのでしょうか。不気味に7をマーク。おっと RX7 が大カウンターでアウトにはらんだ。すかさず胃をつく OEZ。 しかし土屋7が譲らない。2台並んでダンロップ下へ。 OEZ の競り勝ち。これは RX7 の弱点と言えるのだが、サーキットではリアのトーコントロールが働きすぎ、アンダーオーバーの挙動が大きく出過ぎてしまうのだ。単独トップに立った OEZ。 しかし喜ぶのはまだ早い。土屋7のすぐ後ろに田辺スープラが上がってきている。田辺スープラの猛チャージに土屋7たまらず突っ込みすぎ。さあ Z が危ない。ストレートでぐんぐん近づくスープラに今度は OEZ がコーナリングミス。フルカウンターでこらえたが、もう完全にスープラの射程距離内に入ってしまった。
各社のラップタイムは Z が13秒41、スープラ13秒53、セブン14秒11、スカイラインが14秒88となっている。さあ第2、全く危ない田辺スープラでした。これで楽になったのが大井 Z。 ピースサインを出しながらドリフトしまくっております。第2ヒート、フェアレディ Z の圧勝。ここでガンさんに今回出場した4台の総合評価をしてもらった。やはりここで一番早かったのがターボ A、グループ A 仕様ということを考えられて作られた車なんで、やはり速いハンドリングのいい車だったですね。まあスカイラインはまだこの後に GTR というのが控えてますんで、あまりそのサーキットで同行する車じゃ今日はなかったんで、その辺はちょっとスカイラインは辛かったなというような印象があります。そうですね、あとは RX7 はまあ一応スポーツカーとして基本ベースは持ってますけども、ちょっと古いこととパワーは上げたけどもいまいちというところだと思います。各項目からすると Z がちょっと甘いような気がしますけども、ストレートだけの性能をかなりこの Z は持ってますから、そういう意味で期待度を兼ねてちょっとサーキット評価だけだったらこれもうちょっと僕は厳しく 7.5 あるいは7ぐらいにしたいと思いますけども、まあ、そのあえて、希望を含めて 8.0。 ガンさんの総合評価はなかなか厳しいものがあった。しかし Z は筑波のような狭いサーキットは得意じゃない。そのステージでこの結果はさすがだ。やはり日本の大物は違いますね僕もいつかああいう風になりたいもんですよね。いかがでしょうか、このニュー Z はシティ派感覚ですね。実に、ただいま仙台ですけども、いいですねこれね。なんかこうミーハーな僕には最高に似合ってるんじゃないかと思いますけれども、なかなかこうね、人通りの多いところとかこういう都会にはこの Z は非常によく似合うと思います。こういった感じでまあ都会に似合うぞと、そういう感じで行ってみたいと思います。